どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今ね、Gラボウクレレの本拠地名古屋に来ております。はい、毎度おなじみ、Gラボのヨッシーさんです。挨拶お願いします。はい、Gラボのヨッシーです。皆さんこんにちは。はい、こんにちは、お願いします。今日は何の動画かというと、はい、ポップアップショップが行われると、はい、どこでいつやるんですか。はい、今週末から土日月ですね。はい、大阪にあります、島村楽器さんですね。あのララポートエクスポシティ店にて開催となります。太陽の塔の近くと、もうまさにバンバック公園のところですね。バンバック公園の、はい、関西方面の方ぜひあの全てのモデルの思想と、はい、まあ、体験して弾いていただけると、はい、あと、アッキーとモジャク、モジャクじゃないモジャクが作ったウクレレを、はい、ヨッシーさんとアッキーさんが、皆さんにこう分かりやすくご説明したり、質問があったら、はい、どんなことでもお答えするということで、あと弦とかね、いろんなものも売ってるんですけど、今回この動画なんで撮ってるかというと、ご紹介したいウクレレがそうですねあるとかないとかございます。はい、じゃあそれをぜひご紹介してください。はい、これがそうなんですね。そうなります。まずこっちからいきましょう。はい、今回初の島村楽器さんの、うん、島村楽器さん、そのお店がお店のオーダーということで、はい、Gラボと一緒に作った、はい、はい、カスタムモデルですね。おお、はい、あ、なんとも言えないオレンジっぽい感じの、はい、これスペックは何ですか。ボディ材はボディはトップはですね、うん、スプルースにカスタムしております。スプルースなんだけど、はい、ちょっとこれ塗装が入ってるから。そうなんです。なるほどね、はい。スプルースですと白っぽくなるんですけども、こうアコースティックギターがちょっとヴィンテージ風になったような、はい、なんか、はい、ガットギターとかクラシックギターっぽい 色の雰囲気が出てますね。出ております。これはコンサートサイズですか。はい、コンサートの薄レレになっております。薄レレ、はい、めっちゃいいですよ。いい音になります。Gラボクオリティ、このなんか雰囲気もまたなんかやっぱり、はい、今までの Gラボにない独特の雰囲気。これはだから言い換えたら世界に一本モデル、ね。世界に一本モデルですね。はい、はい、これがお店がオーダーしてくださったエキスポ、はい、ララポートエキスポシティ、島村楽器店さんのオーダーしてくれた、ウクレレで1本目、2本あるんですよね。2本ございます、はい、これはだからちょっとぜひ皆さんお試しいただきたいなというふうに思うんですけど、はい、3日間やるうちの初日になくなってしまう可能性もあるんです。ですよね、はい、そういいね、なんか佇まいが。もちろんこのハードケースがついてますよ。はい、はい、まずこれが、ウスレレの、ね、コンサートモデル。はい、もう一個これちょっと大きいよ、これ比べてみると、はい、ってことはこれはテナーになります。テナーサイズ、テナーサイズの、ウクレレも、ちょっとこれもあれですね、はい、お店のオリジナルオーダーと、はい、オーダーとなります。ドーン、おお、またこれも雰囲気が違う、はい、なんかこうカラッと明るい雰囲気ですね。まさに太陽のような。なるほどなるほど、はい、なんかこうなんて言うんでしょう、地中海といいますか、はい、なんか南米と言いますか、はい、あ、いいです。あ、これはなんか斬新なレギュラーボディの厚さ、レギュラーに対して、あ、はい、これですね、噂の、うん、はい、皆さんこのウクレレはですね、なんか秘密のものがあるんです。これです。じゃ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 、これここに穴が開いている。これ一体何かというと、はい、こうサウンドホールがね、普通ここから音が響くんですけど、はい、ここに何であるかというと、弾いている本人にも音がこうトーンと届いてくれるということで、はい、これはGラボではこのスタイルっていうのはやったことないないですね。なんですけど、はい、まあ、モジャ君のデザインによってオリジナル、うん、こうブレーシングという中のやつもオリジナルのブレーシングで、うん、これがなってると、またこれがですね、弾きますよ、うん、聞こえてきますから、はい、自分でも聞こえる、まあ、もちろんここからもストーンと。でしかもこれはこのこことここから音が出てるんで、こう音がちっちゃうかなと思いながらも、このボディがしっかり厚いのと、テナーサイズだからめちゃくちゃボリュームでかいです。いいですね、いい音です。もうバッチリです、うん、これはめちゃくちゃいい音するね。まあさすがテナーサイズのフルサイズ、しかもこっちからも音出てくるという、うん、これモデル名とかあるんですか。特にモデル名っていうのは、まあ、太陽が、太陽モデル、はい、太陽を実はモチーフにしまして。そういうことなんですね。こちらのコンサートが、うんうん、太陽という意味でのそのサンタン、
あ、そういうことなんですね。はい、これ3タン？こちらが3タンです。で、こちらが？こちらこの、あの焼けた風合いを、うん、あのそのまま生かしまして、うん、名前がサンバースト。なるほど。はい。というこの2本がスペシャルモデルとして、6月10、11、12、はい、大阪で、皆さん、はい、お目見えとなります。試し引きもしていただけるということでございます。はい、さあ、今週末ですね。今週末です。はい、まあ、なんで用意して、あのガズレレ他の、全てのラインナップと一緒に、はい、島村学生の一角をお借りしてということで、はい、皆さん楽しみにしておいてください。関西方面の方と関西に行ける方、うん、ぜひあのどこかでちょっと遊びに行っていただければというふうに思います。はい、気軽にね、そうですね、いろいろ話しかけて、はい、あのカジュアルにお答えします。どんなことでも、はい、そういうことで、もう一回改めてここですよ、はい、概要欄にもちろんこの特設ページ貼ってますんで、ぜひ皆さん遊びに行ってちょっと触れてみてください。まず触ってみないことにね、そうですね、あの買わなくても全然大丈夫なので、はい、こんなウクレレなんだと、ぜひこの弾き心地試していただければというふうに思います。それでは皆さんよろしくお願いします。お願いします。さようなら。